授業内の紙飛行機大会で1位を取った人が話題になっている。先日 X で授業内の紙飛行機大会1位でごめんというツイートとともに1枚の写真が投稿され、これに対しリプ欄では、通りすがりの無名折り紙飛行機職人です。30メートルくらいですかというリプに対し投稿者は、教室の壁に当たったので参考記録1位で、正確な距離は測ってないですね。ただ真っ当な紙飛行機を作って、同じく壁に当てた友人がいたことだけお伝えさせていただきます。というリプを返しており、それに対し滞空時間の勝負してというリプが寄せられていたのである。